とキンポリの岸井詩さんの今後を占う。さあ、視聴者さんリクエスト第2弾でございます。はい、2023年5月にキンポリを脱退し、9月にジャニーズ事務所を退所予定の岸さんでございます。視聴者さんからのコメントでは、デビュー時は運気あまり良くなくて自分をうまく表現できず、キンポリの脱退で自分のやりたいことが見つかるのではという、内容の質問をいただいております。はい、おそらくこう運気良くなくてということ で、ね、視聴者さんも見てらっしゃったかもしれないですね。はい、そうするとまずもう今年ここでもう注射です。はい、これも離れるって。なるほど。はい、あ、じゃあもう事務所離れるっていう、はい、そういうこと。これが出てます。はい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 、はい、あとこの組み合わせが実は菅田将暉さんと同じなんですよ。あら、いわゆる食人ってですね。はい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 。だから歌とか芸とか、はい、かなりいけると思いますよ。なるほど。俳優としても大成しそうです。で彼のはこれが菅田将暉さんの場合はこの「う」の月なんですが、彼の場合は鳥なんです。はい、だからちょうどこれ真逆の。ほうほうほう、なるほど。はい、配合なんですけど、まあ悪くないと思います。なるほど。ええ、あ、じゃあ結構この対処がうまい方に行きそうだなっていう感じですね。ええ、そうですね。そのまあ今後結婚とかはいかがですか。そうですね。あとこれ彼はこの淫乱なので、はい、やっぱり晩年運なんですよ。なるほど。まあだから菅田将暉さんも結婚したので、もしかしたらあり得るかもしれない、ね。名識がじゃあ似てるから、そこら辺も似てくるんじゃないかと。はい、いいですね。ファンの方、はい、一安心じゃないでしょうか。もうこの先、はい、仕事はうまいこといくんじゃないかという見立てでございます。はい、続いて今日もありがとうございます。はい、旬な人占いウィークでは皆さんのコメント欄を参考にさせていただいております。皆さんも占ってほしい方、ぜひともコメント欄にお書きください。それではまた明日もご覧ください。また明日。